はい、皆さんこんにちは、村長です。今日は先日解説しましたイージーベース、トゥーントラック社の製品ですね。この紹介に引き続きまして、イージードラマー3の実践的な使い方をお話ししていきたいと思います。イージードラマー3はもうすでに僕の方でもたくさんの動画をアップしております。もちろん基本的なことはそちらの方を見ていただくととってもよくわかると思うんですけれども、今日は先日のイージーベースで自分が制作を途中までしているピアノ音源、そこからですね、より便利にイージードラマーを使っていこうと、そういう視点で今日はお話を進めたいと思っています。村長のミュージックスタジオ。今日は結論から申し上げます。イージードラマー3の分析能力、いわゆるバンドメイトと呼んでいますけれども、これはですね、僕は強いのか弱いのかよくわからないというのが現実のところです。サムネイルにもそのような旨を書いてみました。今回の課題曲にしているものは、シャッフルしたリズムとストレートなリズムが混ざっているような音源なんですね。これをうまく分けれるかということで、イージーベースの方はものの見事に綺麗に分けてくれました。そしてほぼそのままでも使えそうなグルーヴを提案してくれました。でもですね、イージードラマーというのは、後の編集というのは他のイージーキーズ、イージーベース、この2つに比べとても優秀な部分があるんですけれども、バンドメイトの分析機能ですね、イージーベースで言えばオーディオトラッカーというやつですけれども、それについてはですね、2つの複雑なリズムが絡まっているとどちらか一方を優先してしまうということがあるわけです。イージードラマーでバンドメイトを使うのには大きく分けて2つのやり方があります。一つ目はイージーベースからグルーヴを持ってくるというやり方です。そこから話をしてみましょう。今セカンドモニターの方にイージーベースとイージードラマーを両方並べています。同じ会社のソフトですので、このようにミディのグルーヴを選択します。そうしましてイージードラマーに引っ張ってきます。はい、こんなに簡単にやり取りができるわけですね。そしてドラムとベースとすべて入った音を聞いていただきます。はい、このぐらいでいいでしょうかね。皆さんどう感じましたでしょうか。なんかドラムのタム回しをしているような感じでですね、リズムの刻みという感じには感じられなかった方も多いんではないでしょうか。僕の方でも一言で言えば、あまりいいチョイスではないというふうに感じてしまいます。ですから便利とは言えですね、このやり方で持ってくる場合はあまりおすすめができない。これが第一の結論です。今度はもう一度消しまして、ここに前回イージーベースでもやりましたピアノのオーディオを持ってきます。はい、ここに前回使いましたピアノの音源を準備しました。これをバンドメイトで読み込んでみます。はい、このようにドラッグします。すると分析が始まります。テンポなどはしっかり押さえています。OK をします。このようになりました。ここで一度聞いてみましょう。はい、わかりましたでしょうか。はじめのシャッフルのところですけど、
シャッフルとは認識していなくてですね、ストレートのリズムでこの音楽に合ってはないことはないですけれども、それをチョイスしています。ですから5小節目からストレートになるわけですけれども、それとしてはまずは合格ラインではないかと感じます。イージードラマーではですね、リズムのノリが変わった時にそれが一発で分析されるというわけではないということです。ですからこの状態のものを入れてから編集の方で直していくのが使い方としては最良のやり方だということです。ちょっと画面を大きくしておきます。はい、このグルーヴを持ってきて本当にバリエーションがいいかというのは次の段階でやっていきたいと思います。ここで右下にありますソングクリエイターというのを出します。こういうことですね。そして書き色になっている部分をドラッグミディヒアという場所がありますので、ここに載せます。このようにするとソングパーツというボタンがここにありますので、これを選びますとこれに似通った同じようなグルーヴをチョイスしていくことができるようになっています。先日もやりました。このスタジオ1の上の方に作ってありますアレンジトラック、もしくはこういうマーカーですね、これをうまく利用しながらパーツを埋め込んでいく、これが一番実践的には便利な使い方ではないかなと思われます。まずはイントロの部分からスタートします。今イントロの部分が2小節目にあります。ちょっと拡大をしておきます。イントロの中からどれがいいかなというのをこのようにして聞いていくことになります。はい、そして今聞いていただいて分かったと思うんですけど、これはシャッフルしていません。でもあまり深く考えないでこれをどんどん入れていくことにします。このように入れます。そうしましたら4小節分が入りました。次は A メロが6小節目、ここからスタートします。ここでバースの中から選ぶといいでしょう。はい、これは元々のファイル、ソースファイルとなってますけれども、このまま入れてみたいと思います。はい、このように入りました。はい、次のセクションはここからです。ですからこれをちょっと縮めたいと思います。このように11小節目まで入りました。次はちょっとバリエーション違い、これを入れたいと思います。次は20小節目からです。20小節目までをこのように伸ばしました。次は28小節目までです。はい、次はこれを入れましょう。入りました。次のところはシャッフルなんですけれども、ここからはちょっとバリエーション違いでプリコーラスの方から入れてみます。はい、頭の中ではシャッフルにするということも少し置いておいてグルーヴ選びをする方がいいでしょう。はい、ここに入れます。このグルーヴは33小節まで続きます。はい、ここまでです。次は37小節コーラス2の方から選びましょう。次は42小節目です。ここからはまたストレートに戻りますので、先ほど使いましたソースファイルを使いたいと思います。このようになりましたが、次にやることは
シャッフルのリズムです。まずは先頭のイントロの部分です。この部分をシャッフルに置き換えたいと思います。そういう時はこのグリッドエディターを表示します。このグルーブを全部選択します。まあキックはほとんどありませんのでさほど影響がありませんが、タイミングという欄を出しましてですね、16部を選択しておきまして、そしてスイングをかけていきます。スイングは 100% にします。スイングですから、ある程度はプレイヤーさんのスイング度合いにすればいいんですけれども、1拍分を3連符で表現して2対1の割合にするときは、スイングを 100% にするとそのようになります。確認するのには、ここでもう少し拡大すればよくわかりますが、8分の 1t にするとですね、このように3連の後ろ目にこうしてちゃんと入っています。このようにすればノリがスイングになっていきます。次は D の部分ですね。スタジオ1で言えばこの部分なんですけれども、ここをシャッフルにしていきます。D と E の部分です。小節番号で言えば28ぐらいですね。ここに勝手にカーソルが来ていました。もう少し小さくしておきます。この2つのブロックです。そしてこの部分を選択します。これでスイングのノリにしたいと思います。はい、これでノリだけはすべて合わせることができました。この時点で一度確かめてみましょう。そうしまして、ここからがイージードラマーのいいところです。このセクションごとに修正をしていきます。これがイージードラマー3で良くなったエディットプレイスタイルという機能です。ここでエディットプレイスタイルを選びます。そしてちょっと聞いてみましょう。はい、こういうのなんですけれども、ちょっとループをしておきます。これでスネアのノリなどを少し変えていきます。ゴースト音も調整できます。もう少しゴースト音を増やしてみます。ゴーストのベロシティを下げます。はい、スネアの音量自身も下げたいと思います。ハイハットはどうでしょうか。はい、まだ A メロですのであまり派手でない方がいいので標準でいいでしょう。もう一つだけやっておきます。 B メロです。はい、ちょっとスネアが寂しいですね。はい、Cメロです。今、パワーハンドがハイハットになっていますが、これをライドに変えてみます。
刻みも見てみます。はい、スネアがちょっと主張しすぎですので、もう少し落としたいと思います。まあここでは合うか合わないか分かりませんが、タンバリンを入れてみることもできます。こんな感じでどうでしょうか。このエリットプレイスタイルというのは、ドラムをやったことのない人にもですね、感覚だけでドラムを追加したり減らしたり、そういうことができますし、強さもノリも全部変えることができますので、これはとっても有効な機能だと思います。それではちょっと最初から聞いてみましょう。はい、まだまだいっぱい気になるところがありましたけれども、やる手順というのは分かっていただけましたでしょうか。リズムが決まった後も細かな修正を自分の思った通りにできる、これがイージードラマー3の強みです。皆さんもエディットプレイスタイルを上手に使って、自分らしい音楽に仕上げていきましょう。ただし冒頭でも言いましたように、オーディオを分析するバンドメイトというこの機能ですね、これはですね、リズムに違いがあった時などにはイージーベースの時のように分析ができるとは言えないような部分もあります。ですから今日やりましたように、一つ一つのセクションで自分の思いのグルーヴを見て、その後スイングをかけていったり調整をしていくというのがいいんではないでしょうか。もちろんスイングのリズムをこのグルーヴエディターの方で検索しておきまして、ここでスイングとしましたら、スイングのリズムがたくさん出ます。
これはスイングとはちょっと言い難いですね。はい、まあでもこのようにスイングを選んでおいてからこちらの方に放り込むということもできますので、どちらが早くできるか、そして思いのようにできるかということを考えながらチャレンジしてみてください。今日は長い時間ご視聴ありがとうございました。村長スタジオでした。